私例年より暑いらしいよ。そうなんだ。でも今日40度超えだって。さっきアイス買ってきたから今日お家でただ楽しよう。今日かお前ずっとだからな。何アイス？ザリザリのやつ。ザリザリくん黒くまザリザリくん。あーザリザリくん、なんかふわふわ系のかき氷計画みたい。今度涼しくなったら食べに行こう。いや月変わっちゃうよ。じゃあ私が作るね。どういうこと？氷かみ砕くってこと？うん。いやだな。ひどい。どういうこと？高度な技術やん。関節キスとかもうそういうレベルじゃないよ。今日も暑い一日になりそうです。ほら言ってるわ。超煽られる鼻つつと肛門朗動してるうち翻弄されちゃうよ。どうもなあ、もうカッと来られるとこっちも負けるかって気になんの。分かってんのに炎天下に全然意味なく打ち出たりしてね。そんで出た瞬間に汗がバー、太陽ピッカー、タマフラー、夏本番、海か山かプールか、いやまずは本屋で帰りにそば、ざるかせいろだ、それがせいろ入んないから。いつも食ってんだけども、これが夏となるとまた格別なのよ。でふっと外見ると子供真っ黒、プール帰りのアイス食ってんの。食ってないね、アイス行ってないね、プール行ったね、プール。みんなで徹夜明けレンタカーで、情けなかったね、海パンダサダサで、俺は笑ったな、行きたいな、またこんな曲でも流しながら、みんなそそのかされちまう、ついつい流されちまう、結局暑さで舞い散まう。帰ってきて、さてどうしよう。どうしたい？今のやつピックアップしたり。